今動画をすごいですね。めちゃめちゃ人間慣れしてます。いや、ソフトクリーム食べるんすごいですよね。ほら、としたの。普通猫は食べんから。ですよね。落ちた。わあ、すごい。あ、いちごはダメなんですね。珍しいな。いちごが美味しいのにな。あ、悪い悪い。みんなこっちあげる、こっちを。すごいですね。すごいです。あ、でも食べろ。今日食べんのんだけどな。